7月20日土曜日、近年の次第南下に対応するため閉眼校選びをテーマに矢沢と井上が講演会を行います。申し込みは不要なのでふるってご参加ください。俺にいやその生活送ってたら絶対大丈夫って言われるような生活送ってたら絶対に受かるから。違いない。入試情報から勉強法まで受験生に役立つ情報を何でも話していきます。受験トーク、それでは始めていきましょう。マナビズムの吉尾です。マナビズムの矢沢です。どうもこんにちは。よろしくお願いします。久しぶりな感じしますね。ほんまやな。ライブ配信では、ライブ配信月1回ぐらいでしたからね。そうですね、確かに7月はこれでお送りしたいというふうに思います。ちょっと変わりました。はいはい、では今回の質問です。はい、高3の現役生です。私はこの前まで部活ばかりをしていたので、この夏が本当に勝負だと思っています。ただ今までスポーツでそこそこ成果を出してきてしまっていたために、夏頑張ればどうにかなると思ってしまっている甘い自分もいます。どうか矢沢先生、私にカツを入れてくださいということですね。かわいいなお前。かわいいですね。かわいいなお前。なるほど、はい。まあ、矢沢先生と言わず山城先生からもお願いします。入れさせてもらっていいですか。はい、もうこの夏が勝負だということはね、分かってるというところで、みんなそうなんですよね。夏勝負で、夏どれぐらいできるかが大事だって、これはもう受験生もそうだし、まあ、塾や予備校の先生たちもまあ皆さんそういう風に言うと思うので、もうみんなそういう認識持ってると思うんですよね。で、夏頑張ればどうにかなると思っている甘い自分がいるってことなんだけど、決して甘くはないっていうのは、どういうことかって言ったら、夏頑張るってめちゃくちゃしんどいから、夏頑張ればいけるって、それ甘いっていう風に思うかもしれないけど、いやいや、夏頑張るってほんま大変で、だって学校現役生の子とかやったら、今までやったらこう学校あって、でまあ4時5時、まあ、部活やってたんやったらまあ6時とかぐらいからまあ時間ができて、でまあ夜寝るとしてもまあ12時ぐらい寝るとしても、まあ言ったら6時間ぐらいマックスできてたらいいかなってとこやと思うんですけど、夏ってもう朝起きてから夜寝るまでずっと勉強なわけですよね。でそれこそ本当にうちの子たちであれば、塾にいる14時間、もうこれ少なからず勉強すると、うん、でプラス足りてなかったら、まあ、夜やる子もいれば朝早く起きてやる子もいるってことで、まあ、15、6とかっていうのはやってるわけですよね。でそれを甘いと捉えるか捉えないかって言った時に、僕は決して甘くないと思うんですよ。多分夏の初期のタイミングで、私何時間やる、毎日勉強する、1日も遊ばない、これ言うのはほんま簡単なんですけど、実際夏経験してみたら分かると思うんですけど、ほんまに大変で、その中で例えば順調にいってても大変だけど、勉強ってそんな順調にいくばっかりじゃなくて、多分壁にぶち当たりまくると思うんですよね。で本当にまあ覚えても覚えても忘れてしまうとか、問題解いても解いてもわからん問題出てきて、調べたり質問したりなんやかんやしてるうちに、あーってなると思うんですよ。でほらーってなっても、また翌日は朝起きたら勉強しなくちゃいけないというところで、ほんま大変やと思うので、決して楽なことばっかりじゃないと、どちらかで言ったらほんまにもうどれがきつい夏になるんじゃないかなっていうふうに思います。ただ夏をしっかりと乗り越えることができたならば、9月以降の角度付けっていうのはできるはずだから、この夏のタイミングでなんせ起きてる時間全部勉強すると、うん、24時間、ほんと何時間別に寝てもいいと思うんですよね。7時間でもいいし8時間でもいいし、短くできないとは4時間5時間でも別にいいと思うんですけど、何時間寝てもいいんですけど、起きてる時間はもう全部勉強に費やす。携帯いじってないですかとか、 YouTube 見てないですかとか、 Twitter インスタやってないですかって、その時間をほんまにゼロにして、全部の時間を勉強に捧げるっていうことができたら、僕はこの夏の頑張りによっては今の成績がどこだろうとも成果っていうのは上がっていくというふうに思うし、今までの受験生たち見てきた子たちもそうだし、僕自身も夏死に物狂いでやって、やっとこさ成果が上がったというところもあると思うので、甘くないですけど、しんどいと思うんですけど、夏乗り越えてほしいなっていうふうに本当に思います。はい、僕的にはまあまあそんな感じではあるんですけど、矢沢先生のカツが欲しいってことなので、カツをもう入れてあげてほしいなと思うんですけど。受験トークへの質問は LINE 登録後こちらのボタンをクリック。いやいいですね、スポーツで成果が出たから、はいはいはい、だからちょっと勉強も夏頑張ったらいけんじゃないの、うん、っていう風に舐めてしまってるっていう自分をその客観視してる姿勢、うんうんうん、好きっすね、うん、はい、素晴らしいなというふうに思います、うん、はい、ただ もちろん自分の今のその直感というか、うん、いやこのまま自分が舐めてたら、まあ、大学受験やばいんやろなみたいなんて、うん、もうマジでその通りになるよね大学受験なんて、ね、ほんまにね、もうこれでいけんちゃうかなっていうような、なんていうの、甘い考えもダメだし、うん、これやったらやばいよなって
っていう、その生活を送っててもダメっていう、そのめっちゃむずいバランスの中で大学受験ってやらなあかんわけですよ。まあその中でこのスポーツで結果が出たから、まあ自分だったらできるだろうっていうちょっとした自信があって、そういうふうに思ってるっていうことはまあよくわかります。はい、まあそこで僕がこの前ライブ配信でも言ったんですけど、24時間僕が横にいるとしても、いやこんだけやってるんですから矢戸先生大丈夫っしょって言えるような生活を送ってる子は絶対に受かるって言ってるんですよね。これもう生徒にも、今までの過去の生徒にも、もうずもう YouTube でもずっと言ってるんですけど、僕が横にいると思っといてください、で、いやお前それやったらちょっとまずいでって言われる数が入試本番までに3回来たら落ちると思ってください、はい、でそしたら多分睡眠時間もそんな長く取れないくなってくるだろうし、その勉強してる中でもとりあえず何も考えんと勉強することに逃げてしまう、ちゃんと思考してちゃんと、自分がどういう風になったら点数が伸びるのか、今伸びてない原因は何なのかっていうところを、しっかりと考えてそこを対処することが、やっぱり大学受験、何かスポーツでも結果を出す時ってそういうものじゃないですか。絶対に勝利し続けるっていうことは難しかったと思うから、何か大きい目標、大きい試合とかこういう風な結果を出したいっていうのがあって、その過程の中で何回も痛い目あって、何回もしんどい思いして、何回もやってもやってもできひん経験を繰り返して、でもなんでこれできてへんかって言ったら今の自分の方が悪いからだ。じゃあ筋トレこういう風にやろうとか、こういう風な技に対応できるようにしようとか、こういう苦手なところに来た時にこういう風に打ち返せるようにしようとか、いろんなことを考えて、そのためにほとんど毎日同じことをし続けるわけですよね。でやっぱそれをね経験してると、大学受験って体力奪われないんじゃないですか、俺空手ですけど、空手マジで本気で4時間5時間練習したらもう死にそうなるわけですよね。絶対なるでしょうね。でも勉強なんて 4,5 時間したところで全然疲れないんですよ、ちょっと今日勉強したかなぐらいなわけですよ、だから目開けてる時はずっと勉強できるはずなんですよね、体力的にも。その俺らも30やけど、もう高校生ぐらいやったらそんな1日14時間16時間勉強しても全然大丈夫やから、全然しないんから、だからそういう風によし頑張って14時間よし頑張って16時間やろうとかじゃなくて、俺に見られてると思って、それは別に俺じゃなくても、その自分がすごい慕ってる先生とか人としてほんまに尊敬できる人とか、こういう風になりたいっていう風に自分が思える人から見られてると思ったら恥ずかしい生活を見せられへんや。だからそれに近づいていくように、近づいていくようにというか、もうさっきも言ったけど、3回俺にいやそれはアウトやでっていう風に言われたら大学受験落ちるという風に思って、もし今この7月公開の動画ですけど、7月から1月まで過ごすことができたら、入試本番まで過ごすことができたら絶対にいい結果が返ってきます、はい、もうその通りの結果が返ってきます、やったこの1年やったことと比例した結果が絶対に本番返ってきますよ、それはスポーツよりももう本当に自分が勉強したものとリアルに比例して結果が出ますから、そんなスポーツみたいに理不尽じゃないから、勉強の方が、運動とかはねほんま理不尽ですよ、マジ理不尽、もうマジ理不尽しか経験せえへんやん、スポーツって、だけどそんなことね、勉強に関しては多少あるかもしれへんけど、スポーツと比べたら全然マシなんで、しっかりと結果を出すような生活を日々送るようにしてください。はい、はい、分かりました。それではこの動画はここまでにしたいと思います。ありがとうございました。よっしゃ。勉強だけしてる1日ってほんま幸せよな。受験生活終わってから1日勉強だけに費やしたことってある？ないと思う。もう多分ないと思う。多分ないと思う。ずーっとできるっていう状況でしょ。まあそれができるとしたらやるけど、そんな1日は多分一生訪れへんのんじゃないかなっていうふうに思って。てるんよ、だからね、受験生ってすごい実は恵まれた環境にいるんですよ、大人から見て、まあ、だから大人って勉強せよ勉強せよって言ってくるかもしれへんけど、でそういうところでここできちんとした生活を送って、このやっぱあの時の、あの受験生活良かったよなみたいな、俺らみたいな話ができたらいいなと思う人は動画に高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。 LINE の登録もよろしくね。